こんにちは、ケイです。いつもご視聴いただきありがとうございます。今日はこのエアコンを分解してお掃除していきます。実はもうお掃除終わってる状態なんですけど、結構中汚かったんで、どうぞ最後まで楽しんでいってください。ではお掃除開始。